うん、ウィダーインゼリーいいな。ん？ん？あれ？なんかそれちょっとウィダーインゼリーじゃなくないそれ？おう、それ何それ？エネルギー180。何それ？なんかエネルギーが180キロカロリー。それどこで買ってんのそれ？これ生協。生協？うん。生協？うちの親が生協カタログ見てて、なんかあったからじゃあこれもお願いって。え？うん。そこでコンビニとかで買わない？いっぱい大量に入ってて安いよ。大量に、へえ。美味しいの？めっちゃうまい。あ、そう。ウィダーインゼリーとかの方だって。生協のやつってうまいから基本的に全部。いや、まあそうだけど、生協でそんなの買えんだ。はい。2個目？2個目？いっぱい安いからさ。いや普通1日1個だってなくならないんだよ、飲まないと。それ2個やめた方がいいんじゃないそれ、なんか。ん？飲みすぎたらやばくない？いや全然、だっておにぎり1個分とか2個食べてんのと一緒だから。いやそれがご飯ってこと？うん。食べない、食べないの？安いし、うまいし。お弁当は？うん、いやいやいらない、うん、倒れちゃうって絶対それだけだったら。いや一気に行こな、で、それで。うまっ。うまさで夕飯にとっとこう。夕飯もこれなのかよ。かわいそうだな。全然大丈夫。うまいし、生協。